ちょっとここで一回身近なものをちょっと注意してみようと思うんですね。日本というものが持つ非常に巨大なこう矛盾というのがあるんですね。これは何て言うんですかね、世界でも日本にだけ見られるような矛盾っていうのが日本に存在するわけです。この矛盾がですね、現在、日本の特殊性とかエスタブリッシュメントの問題、つまり報道機関が NHK であるとかそういった問題と絡んでですね、事態を非常に複雑にし、最近では東芝とかシャープとか、それからまあそういう優良な会社、それからが潰れてきたりですね、それから神戸製鋼とか、なんか東レとか、そういったもう本当の超一流会社が製品をごまかしてるとか、まあ、そういうニュースがまあ続いてるわけですが、なんでですかねってよく聞かれるんですけども、それは現在 の、 そのアメリカの矛盾、つまりトランプ大統領が出てきたという矛盾、 NHK という放送局が存在するっていう矛盾、それから共産主義の方がまだまともだっていう状態、それを底辺に置いて、さらにその上に日本の特殊性があるわけですね。その一番典型的なのが、今年は憲法改正の年ですけども、憲法9条問題ですね。憲法9条っていうのは何でできたかっていうことですね。平和憲法なんて言い方ありますけど、全然平和憲法じゃないんです。属国憲法なんですね。日本はですね、先の大戦を戦いました。日本人は戦争に負けたと思ってますけど、世界の人たちは日本が戦争に負けたと実は思ってないんですよ。なんでかって言いますとね、日本はアメリカとだけ戦ったわけじゃなくて、イギリス、オランダ、中国、それからまあ間接的にフランスと戦ったわけですね。で、アメリカも一回日本軍によってフィリピンから追い出されております。敗戦してますね、一回。それからイギリスとオランダはもう立ち上がれないぐらいコテンパンにやられました。まあ、中国は抗日70年つってるぐらいコテンパンにやられたわけですね、日本に。だから世界から見ると日本はアメリカには負けたと。だけどほとんどのヨーロッパの国、それから中国なんていう大きな国全部勝つ。でも非常に危険な国なんですよ。で、戦後非常な危険な国だと思っていたら、戦後同じことが起こっちゃったんですね。1956年から朝鮮戦争の影響を受けて日本が好況に入り、工業生産力がものすごく高くなり、実は1970年代80年代はですね、もう日本の工業製品に対抗できるっつったらわずかドイツの一部だけになっちゃって、まあ、日本の家電製品とかそういうのがもう世界中を席巻しちゃったわけですよ。止められないんですよ。日本はまたジャパンアズナンバーワンになっちゃったんですね。で、そういうことからっていうか、まあ前後してる、事実は前後してるんですけども、後になって補強されたりしてるんですが、日本を絶対に独立させていけないっていう機運が世界中には満ち溢れてるんですよ。それで結局日本を独立させた1951年のサンフランシスコ講和条約、講和会議、その時に結ばれたサンフランシスコ平和条約は形式的にだけ日本は独立したんです。形式なんですよ。しかし本当に日本を独立させるといけないので、アメリカがイギリスに説明してますけどね、イギリスさんあんまり心配しなくていいですよ、日本はもう二度と立ち上がれないようにちゃんとしてありますから。その一つが日本国憲法の第9条なんですね。ここにですね、日本は武力を持たず交戦権を持たないと書いてあるんですよ。実はね、国際法上は交戦権があることをもって独立国なんですよ。それ当たり前ですよね。だって交戦権がなかったらお前ら全部死ねって言ったら死ななきゃいけないんですから。だから必ず交戦権は持ってるわけですよ、武力と交戦権は。だから憲法9条というのは平和憲法でも何でもないんです。非独立憲法なんですよ。属国憲法なんです。それから日米安全保障条約を結んで、アメリカ軍が日本に駐留する。こんなこともないんですよね。日本の自衛隊だけでは戦争ができない仕組みになってんです、今。それでね、結局サンフランシスコ講和条約と憲法9条と日米安保条約の3つでですね、日本を永久に独立させないと。いうことで世界は納得してるんです。ドイツは違うんですよ。
ドイツは自らの憲法を持ってます。あそこはね、憲法って言い方じゃなくて、国民原則だったかなんかそういったやつがあるんです。基本法か、国民基本法っていうのがあるんですね。それはドイツ人が作ってるんですよ、後に。でアメリカがそれに文句言っても、いや俺たちは俺たちで基本法を作るんだから何の問題あるかっつって自分たちで作ってるわけですね。これはあの白人、ドイツが白人だから、日本人が黄色人種だからってあるんですけど、それよりかね、日本人が決められないんですよ。何しろ日本人って変でね、平和憲法って言うと平和憲法だと思っちゃうんですよ。何にも判断しないんです。ゼロ判断。え、貴乃花が悪いっつったら貴乃花が悪い。じゃあなんで貴乃花が悪いのって言ったら、いや相撲協会の誰とかが貴乃花が悪いと言ったからって、こういう感じなんですね。あの私がずいぶん言ったあのスタープ細胞もそうなんですよ。スタープ細胞悪いっつってる人いるから、私論文読んだらあんまり悪くないんですけど、あなたはなんでスタープ細胞が悪いの論文が悪いっつってんですかって言ったら、みんなが言ってるからって。だからそういうのが日本なんですね。ですから憲法9条と日米安保条約があるのに独立してると思ってる人がいるんですよ。僕はね、平和憲法を守れって言ってる人はいいと思いますよ。それはそれで意見ですから。だけど同時に日本は独立しちゃいけないんだと言わなきゃいけないんですよ。そしたらその人の言うことは嘘がないんですけど、日本は独立してる、だけど平和憲法があるんだって、これダメなんですよね。これ成立しないんです。国際法を知ってなきゃいけないですからね。それだけはダメですから。ところがね、ここで問題なのはね、その NHK が悪い番組をするのは人間の業だと。目の前に年俸1800万と金と女とをこうぶら下げられたらどうしてもそっち行っちゃう。その組織が長く経つと NHK になっちゃうんだと。だから NHK の人が悪いんじゃなくて、 NHK を運営してる人が人間だというふうに僕は思ってるんですね。日本もそうなんですね。日本はですね、日本人だけがお花畑なんですよ。で日本人だけがお花畑ってのいいですよ。平和憲法って言ってみたり、もっとひどいのがありますよね。放射線防護服、あんなの放射線全然防護しないのに放射線防護服つってるんですよ。誰かが言ったらそのままなんです。もっとすごいのがですね、教育の無償化。あれ教育がただになるんじゃないんですよ。教育の税金化なんですよ。教育を授業料で納めるか税金で納めるかの差だけなんですよ。無償になるわけじゃないんですよ。だけど教育の無償化といってごまかすんですね。面白いもんですよ。もうね、言葉をつけてしまったらそのままなんですよね。だから本当に面白い。それでマスコミ、特に朝日新聞とか他の新聞もそうですけども、それで稼いでるわけですね。もう一つはね、使用末端は議論ができるんですよ。だから本質はどうしても決められないんです、日本人は。例えば大相撲は日本の文化を代表するもんだからこうやるべきだと。人格のない暴力事件を起こすような横綱とか、それを横で見ている横綱なんていうのは横綱の資格がないって言えないんですよ、やっぱり。やっぱりそうかな、それもいいことかなと思うんですね。これは実はですね、私の見解では、ちょっと後で機会があったらお話をしたいんですけども、日本に宗教がないっていうか、宗教をいらないんですね。日本人は例えば昔から仏教のお寺に、仏教のお寺に神殿があったり鳥居があったりすることが多いんですね。一緒なんですよ。で、これはまあ昔からいいことだと言われてました。それから現在ですと、結婚式はキリスト教で、神の前に愛を誓うなんて最初からもう嘘言ってるし、そうかと言ったら正月は初詣でしたり、もうむちゃくちゃなんですね。この私ね、日本人に宗教がいらないっていうのは、日本人はその時その時に得になるようにだけ振る舞うと。私はこういう生き方をするんだ、私はこういうことが正しいと思うんだということは、不要な民族だからじゃないかなと思ったりします。これはまた別の機会に少し掘り下げて、整理をしてみたいと思うんですね。いずれにしてもですね、日本は今自由主義であり民主主義であり資本主義なんですが、この3つが今非常に曲がり角に来ている。日本もですね、非常に貧富の差が激しくなってきて、幸福に生活する人が少なくなってきた。それに加えて憲法9条の問題だとか、属国の問題だとか、お花畑の問題、さらに本質を決められないという問題がかぶってまして、ある意味では日本は非常に優秀な国にもかかわらず非常に危険な状態になる。これで私たちの子供は幸福になるかって、私は絶対に幸福にならないと、こう思いますから、ここは踏ん張らなきゃいけないと私は思ってます。